お、ヒットで。船長、開始早々にヒット。走ってますか。走ってますね。潮がついてるから重い。大きいですか。大きそうですね。でも小さくもない。いやー、いいヒラメでした。ヒラメ。ほら、あ、でかっ。ね、船長、ナイスです。でかい。でかいっす。でかいっす。いいヒラメ。でかいですね。いきなしいいのが来ました。8丸超えてるね。ヒラメ、80センチ。軽く超えてますね。できたな。おお。ヒラメっぽい。ヒラメっぽい。アームラガー、ヒラメかな。今回のメンバーは船長とフリちゃんの2人です。よろしくお願いします。違う、美味しいのだ。美味しいやつだ。美味しいやつでしたね。美味しいやつ来ました。はい、ありがとうございます。大きくはないけど。船長、暑くて裸になりました。マダイではなさそう。マダイではなさそう。あ、マダイだな。あ、違う。またこいつだ。おお、いい方。フリちゃん、ナイスです。船長、還暦間近の58歳。日焼け対策してくださいね。移動して水深40メートルに来ました。お、レイちゃんですね。あ、切れちゃった。
なかなか重たかった。お、レンちゃんですね。はい、またバレちゃった。小さい、今度は小さいから。杭が浅いのか当たりだけから軽いようになれば。船長、ヒット。な。お、マダイっぽいよ。違うかな。マダイっぽいよ。書いてますか。大きそうですね。あ、でかっ。でかっ。でかいっすね。大物だ。こいつはいいですね。いや、でかっ。
ナイスです。いいマダイ出ました。厚丸にはちょっとかけるかな。あ、え何が出たら痛いよ。痛い。長いですね。小さ。圧倒的にカサゴなんですかね。俺はベラだよ。それなんだい？今度はマダイかい？カブ。はい。ああ、いいじゃん。はい、ありがとうございます。やった、ようやくだ。ようやくこのサイズ。カサゴ10で対1ぐらいじゃない、じゃないかな。いいや、スーパーのタイよりでかいよ。やったな。大草。ちょっとどこ？お、だいぶ後ろでかけた。来ましたね。大きくない？お、マダイかな？それは。ぽい。はい、ありがとうございます。くりちゃん、ナイスです。間に入っちゃって。これにて終了。マリーナに帰ります。なんか可愛いく見えるな。それ見て。いい。まあ、旗がいいよね。なかなかいいのが揃ったよね。ほんとこれ煮ても硬くなんないですからね、この魚ね。おまけが多いな。オスとメスかこれ。いやー、入れると入れる。
人分。船長、帰ったら地獄の魚さばきが待ってますよ。